はしてないですよ。あ、そうなんですよ。じゃあ悪意のある、悪意にやられたイメージ操作だったっていうこと。そうなんですよ。なんていうか、なんかこう簡単に言うと、朝出社して、うん、あざーすっていう風に社長に言っちゃった的な、そのぐらいなもんですよ、うんうんうん、レベル的には。はははは。ほんで、でもそれが逆鱗に触れたか何かやったんですか。それで、うん、そうですね、逆鱗に触れた感じですね、うん、へえ。それでもある程度意図してた、意図っていうか意識して、予感はあった、ああそのうちこれは切られるかもなみたいな。そうですね、うん、じゃあそれなりに、あ、まあ、来る時は来たいう感じですね、まあ、そこら辺分かってなかった、なんかバカみたいな感じで仕事してましたね。おめでたすぎますもんね。あ、じゃあそれ何年前やったんやんたん、うん、それ何年、こう 7,8 年前ですね。そうだよね、結構前ですもんね、うん、そう、そこから消息が途切れるんですよ、僕のから。下川さんどこ行ったろうなみたいになってて、でも一回なんかその後あの新橋かなんかで飯食いましたよね、下川さん。え、大木ちゃんとかで一緒に、あれ尾崎さんいたっけ。いたよ、いたよ。その後で一回あの Z の大木くんとガイドの編集の子と新橋で飯を食ったんですよ。多分それ下川さん辞めた後やってんや。いましたっけ。いたいた、俺いたよ、俺いたいた。あれ俺大崎さんと超久しぶりのつもりで来たのに今日。そう、でもそれもでもここ 2,3 年とかちゃいますよ。もっと前ですよ、はい、俺が大木と揉める前やから多分。だから、そう大木くんと急にあんま仲良くなくなったんだもん。俺がでしょ。いや、どっちも、あれ、え、あの俺と大木の問題でしょ。下川さん大木と仲いいんですか。仲いい。今も仲いいんだよね、ずっと仲いい。そうそう、なんか大木とちょっといろいろありまして、そうそう、で僕は今そんなに仲悪ないんですけど、ヤングさんが仲悪いっていうね。まあ、いろいろあったんです、いろいろあったんですよ。僕は今なんとなく大丈夫ですよ、大丈夫です。僕は多分向こうさんと思ってか知らんけど、あ、そういうのがあって、うん、その、うん、そういう時期がありまして、ほんでもう今の話、ほんで今のはその忍さんとこおるわけじゃないですか。そうなんですよ。やめた後フラフラ何してたのよって。埼玉のお店とかいましたよ。ああ、じゃああれや、パチンコ屋さんもっていうか働いてたんや。埼玉のお店でお仕事させていただいて、うん、でそこはそんな上司とかいうこと、そういうことじゃなく、うん、普通にそろそろ俺のお役ごめんだなと思って辞めました、うん、辞めて、うん、でその後でも行く当てなく辞めたってこと。そうですね、そろそろなんか人に雇われるとか人からお金をもらう仕事辞めようかなと思って、うんうんうん。その時はそのパチンコ業界というかホール業界、パチンコ屋さんという商売に対しての、まあ、情熱であったり希望であったりみたいなものはまだ持てたんですか。もうダメや、うん、パチンコやみたいなことはないっすね。はなかったんや、はい、パチンコは大丈夫ですからね。いや、そこ言い切ってくれるあたりちょっとね、非常に心強いんやけど、うん、ほんならやめてはいいけど、ほんならまたパチンコ屋に行こうっていう風な感じでだったってこと。全部やめて。じゃあその埼玉の法人さんやめた。でその後は、うん、ちょっといろいろなんか仕事の真似事みたいな感じでいろんなことやってて、うんうん、それでそれやってるうちに、うん、忍さんから、うん、ちょっとうちの会社やってくれよみたいな感じで言われて、あ、はいみたいな感じで、うん、で今に至るみたいな。で忍さんのとこで働くようになったんや。そうっすね。そうですよ、ね、はい。そうで、ここまで聞いても何年パチンコ業界の話かなんかさっぱり分かってない人いると思うんですけど、うん、ほんで何やってんの、しのぶさんとかで。ここなんで、これ本だよ、今何やってんすか。会社の名前が、うん、第二営業部なんですよ。あれ、第二営業部っていうと誰だ、いや、堀川さんがいる。あ、堀川さんとか。堀川さんの会社、ごめんね、なんかすごいもう身内の話みたいになってるんですけど。でそう、堀川さんとしのぶさんで一緒に仕事やってるってことなの。そうっていうか、うん、コンサルさんね、うん、私が社長なんですよ今。え、社長でに来てくれみたいな。社長だから偉いってわけじゃないですけど、うんうん、一応社長なんですよ。コンサル屋さんですよね。そうですね、もうざっくり業種で言うとね、はい、ざっくり言えば。そうか、ほんでコンサル屋さん、すなわちパチンコ屋さんといろいろ仕事するっていう仕事っていうことですか。そうですね、パチンコ業界のホールさんとメーカーさんと、うんうん、あの業界皆さんお付き合いありますね、うんうん、ちょざっくりっていうかアピールして何やってるか、うちのギャンマーですねー言って、
社長でしょ。最近やったのは、うん、ガロの、うん、ガロのあのお目あるじゃないですか、大きいやつ、はい、あれ作りましたよ、みんなで。ちょっと待ってくれそんな話ですか。いや、うちはこういうとこ支援してるんですよみたいな、こうじゃなくてガロのお目作りましたみたいな。まあ基本的に僕ほら、あの尾崎さん知ってるように、うん、自分で営業をしてる人間じゃなかったじゃないですか、うんうん、す人に営業してもらう仕事をしてたから、うんうんうん、営業の指導できないんですよ、コンサルのくせにでもあれなんですよ、営業できる人をこいつ営業できるとか、そういうの分かるんですよ。引っ張ってきてそいつを当て込んだりみたいな。そうで、自分ができないのにこうすればいいじゃんっていうことを適当に言ったりとかして、うん、そして結果出たりして、なんか手柄だけ持っていく、まあ、でもそれ優秀ってことじゃないの、自分が手を下さなくてね。いや、そう、そういうこと。いや、それね、いや本当に冗談じゃなく、そういう人が周りにおって下川の言うことは聞いとこうかみたいなことなわけじゃん、それって。すなわちそうでしょ、人転がしで言うと、うん、ウルトラ優秀ってことね。まあ、なんか害なさそうやもんね、この人。なんかこう、なんやろ、ちょっと何こいつ何考えて、何考えてか今ちょっと分かんないんですけど、そのやばい感じ、こいつ信用したちょっとなんかめんどくさそうとか、うん、騙されそうとかいう雰囲気はとりあえずないよね。結構パチンコ臭がないんですよ。そうそう、ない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 、そうなんですよ、パチンコ臭がなくて、なんやろな、まあなんとなく、人やからなんとかしてあげようみたいな、なんか役得ですよね、それ、人柄っていうかね。助けてもらいますね、特に部下に助けてもらえるんですよ。そうそう、上司嫌いなんで。上司嫌いなんですね。そう、分かる、それすごい分かる。これ人柄や、これ濃い人柄や、雰囲気なんやからさ。あ、じゃあそういうのでこう繋がってきた人脈で今の第二営業部をやっとるってことになるわけ。そうなんですよ、それだけですね、財産は。あ、そうか、うん、でこれガロのお面を作りました。そう、お面って何、イベントの時被るやつ。いや、装飾装飾、あのほら、うん、知らない、あれ大きいやつ、こんぐらい大きいやつ。え、あの島の端に貼ったりするやつ、あの飾ったり、超でかいやつ。あ、え、でかくて、うん、あのオブジェみたいなやつ。お面全身じゃなくてこんなになってるやつじゃなくて、今インタパチンコ師匠ガイドの次の号で、うん、僕のインタビューしたやつが出るんですよ。それ、それを、それを作った男的な感じで。あ、そうなんや。そう、へえ、知らんかった。わし、なんかガロ、俺がガロやってるんやいうやつ何人か知ってて、例えば本物のガロを俺は呼べる仕事やのやつとか偽じゃない、ちゃんと本物のガロやって、やった、どこを持って本物って判断するのっていうことなんですけど、っていう人とか、いろいろガロ絡みやっぱおるんです、ガロ系の俺はスペシャリストやみたいなやつが。今はガロ、ガロを今作り終わって売ってるんですよ、お面を。お面を、お面と、うん、あのシート、椅子の背中に、あのなんていうか、幕板とか床とかにしる、うん、ああ貼っていくやつね。ここがガロコーナーみたいな。東北新社の特許ってあれなんですか、東北新社からもらうやつ、許可のやつ。ああ、権利を取ってんの、あれ大変なんですよ、もらうの。あ、そうなんだ。そう、聞かせて、そういう話聞きたい。何、うん、ガロの何か商品を作りたいですって言ってまだその現物を持ってって、うん、それと寸分たがわずぬものを売らなきゃいけないし、それで許可もらうのも、うん、パチンコ業界はもうすでに先にこの人がいるから、あ、そうやね、あなたにはできないっていうのが基本線で、うん、それ特別にそのシートだけもらったんですよ。あ、じゃあその何、ガロ関連商品っていうのはそれぞれその何人か、何社かあるっていうこと。よくガロっていうのが、うん、ガロっていう商品があって、うんうん、そこに皆さん投資してる方がいるんですよ、うん、それが会社だったり人だったり分かんないですけど、うん、でそれに対してガロが儲かれば、うん、配当金がある感じだから、ガロの使い方についてはちゃんと使わないと投資してる人が文句言う、株主みたいな。そう、だからガロっていうのはそのそういうファンドの商品なんです。え、そうなの。まあ、ファンドって言っちゃいけないけど、そういう、うん、そういうガロっていう商品をに投資して利回りをもらうような形の、うん、要するに、え、そもそういう風に立ち上がってるもんなんですか。そう、ガロの立ち位置って、あの、まあ、それは投資商品、他のとは違いますけど、うんうん、なんか成り立ち的に似てるんじゃないですかね。あ、じゃあもうそもそもガロプロジェクトみたいなものっていうのは、これを軸に展開してビジネスを広げていこうっていうようなもので始まってるってことなんだ。だからガロに対して投資をして、うん、でガロが広まって売れて人気が出れば投資したお金が
戻ってきたりとか、戻ってたり、要するに、まあ、みんなそうなんでしょうけどね。そう、今ね、革命ある制作委員会、よく映画とかあるじゃないですか、なんとかかんとか制作委員会みたいな、うん、そういうものっていうことだ。そうっすね。じゃあ、その、ガロを作って、パチンコで手挙げたのが、三世さんやったみたいなことになるんかな。おそらくは。はぁ、知らんかった。僕、そもそも、監督さん、有名なあの方、天宮さんが考えたそのヒーローもので、それがまずそのドラマなりで先にあって、うん、それを後乗っかりでいろんな人がお金、うん、権力くださいみたいな。じゃあ全然、まあ全然っておかしいですね、うん、順序逆やったりするってことね。どうです、まあプロプロフィールともパチンコのガロエヴァみたいな感じでしょうね。あ、そうなんや。へえ、僕らも全然ほらパチンコ打ちしか知るのがないから、ほらそういうなんつうのお金の回し方みたいなこととか全く疎かったんで、うん、あ、そうなんだ。三協とかも自分でアニメスポンサードして流して、はい、そのアニメをパチンコにして、はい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 、よくやってますよね、いろんなメーカーさんが。多いですよね。多くなった、ね、多くなった、うん、でまあガロはでも大ヒットですね。パチンコだけでそのガロ関連利益の大半稼いどるんじゃないですか。でしょうね。パチンコ以外逆にあんのかなって、まあ、ガロエナジードリンクみたいなのとかもありますけどね、うん、まあ、あれも基本はパチンコでしか、ね、もらえないから結局パチンコ関連商品やったりするわけですけど。あ、そうなんや。じゃあそこでじゃあいろいろ商品関連グッズがある中でシートとかお面はゲットしたの。お面は正確に言うと自分でゲットしたわけじゃなくて、うんうん、他の人がみんなで協力して作った。へえ。でそれをだから一般のおもちゃ屋さんじゃなくて、でも置いても売れないですよね、あんな。売れない。あ、いや、それが一般から引き合いあるんですよ、うん、欲しいって。超出来がいいから。へえ、それ単にガロ中毒の人なんじゃないですかもうもう連チャンは薄れでみたいな。かっこいいっすよ。へえ、まあじゃあヒーローマニアみたいな人でも欲しい人おるのかもしれないですね、うん、今回あの必勝ガイドで出るやつも、うん、読者の皆さんに1個プレゼントとしてやってますから、うん、パチンコ障害とか。ああ、それいつ発売の号なんだっけ。次の号ですかね。昨日、今日締め切りっていうか、うん、あのゲラが来て OK 出したんで。はあ、3週目やったら来週かな、うん、今考慮したってことは来週売りのやつかもしれないですね。あ、ね、近々じゃないですか。あ、そうなんや。そうなんですよ。え、それガローのお面を作った男みたいなことになる。なんか丸、うん、ガローの装飾を作った男って僕だけじゃないけど僕だけのような感じでこう。あ、そうですか。全然想像もせんかった話になった。僕今日何の話をするんやろみたいになってて、うん、まあ、結局ほらこれ勉強させてもらう番組じゃないですか、うん、なのでほら今まさに過渡期の業界のこうパチンコは壊るべきだみたいな話になるのかと思ったら全くガローの面の話になってましたね、うん、ですね、うん、まあその他は基本店長教育とか。あ、もともとなんか人材の、そう、人の育てたり紹介したりをちょっとやってて、うん、ね、はあ、うん、そういうことね、まあ、人じゃないですか、はあ、まあそれはその通り人ですよ、うん、そうか。じゃああれですね、その業界との関わり方っつってね、もろそのパチンコ屋さんによってね営業を管轄してたってなると、まあ普通の流れでいくとコンサルティングですよね、うん、営業コンサルじゃないですか。じゃないとこにこう回り回って、まあパチンコに関わる仕事っていうことになってるんですね今。なんかたまたま平社員からやったじゃないですか、うん、とか主任とか班長とか店長やって、うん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 、エリア長やって、うん、営業部長やって、うん、で役員までやらせてもらったんですけど、うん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 、たまたま全部やったんですよね。確かにそんな人なかなかいないよね。なんで、うん、それでなんか自分にしかできないようなことがあるのか、うん、それとも全部中途半端なのか、どっちかじゃないですかまあまあおっしゃる通りですその通りですはあ、はあ、へえ、面白いな、やっぱ下川さん。じゃあ今お面は何、日々色塗ったりしてるってことですか。いや、お面は色塗らなくてもキラキラしてます。今日持ってこようかと思ったんですよ。持ってくるの忘れた。視聴者プレゼントって1個出したらよかったですね。です超良かったが100になります。そしたら、うん、ですけど、あ、そうですね。じゃあおな、お面以外何やってんの。お面と店長教育と、大体その感じ今は。ガロ関連。そうですね、うん。あとはあれ作りましたよ。このガロの、ガロって枠に、うん、あのウィーンって出てくるから、呼び出しのボタン押せないじゃないですか。はいはいはい、だからこれについてんじゃないですか。ああ、はい、あの、リモコンみたいなやつ。
コンついてるけど、うん、あれを呼び出しランプにつなぐ線はないんですよ。はあ、ははあ、はその線作りました。何の商売だ。でもさ、そんなのこう何そこら辺の電気屋で売っとるんじゃんけって話じゃないんですか。いや、あれは、うん、あの呼び出しランプのメーカーによって押す場所が押すとかメスとかいろいろ違うから、はあはあ、あのワンタッチで三世の台にピトってつける方とナンバーランプにピトつけてつけるでワンタッチでつけられるやつってないんですよ。あ、それを各ランプのメーカーごとに違えた仕様みたいなものにして、どのメーカーでもさせますよ的な。うわ、それはでも確かにいい商売かもしれない。そうなんですよ、1個800円ですから。あら、原価考えたらボロもげですねそれ。違います、原価半分ぐらいですか。うっそさん、それ特注で作らしてるってことなんですか。作っていただいてる。あ、うん、あ、そのでも注文してるわけですね、専用にね。そこら辺の汎用のものを持ってきてっていうわけじゃないってことですよ ね専用に作ってもらって。いろいろそういうニッチが誰が見つけてくるの。そういう、そう見つけてくるやつがすごい。しのぶさんです。あら、あいつ極悪人やから、パワルチ働くなあ。僕は俺言われたことをやるっていうスタンスなんで、はあ、はい。へ、上司の中で一番、うん、一般的に上司嫌いだけど忍さんは大好き。あの人やっぱ面白いっすよね、かなり変わってるですよ。ほんと独裁怪しいんですけど、ものすごい腰低いから逆にもっと怪しくなるっていう。この人腰低いから絶対あるやつやなってずっと思ってるんですけどね。ああ、そうですか。でもそういうね、なんかパチンコ業界って割とこう、なんつうの、一般の大手企業みたいなやつが表立って入り込んでこないじゃないですか。はいはい。まあ、障壁っていうか、なんかこうね、うん、独特のバリアみたいなものがあるんで。うん、だから、そういうところをうまくこう見つけて、あ、こういうのがビジネスになるっていう、その起点の利く人とか、鼻の利く人だったら、実はいろいろ転がってそうな気がしますよね。転がってますね。いや、そうそう、そうなんですよ、はい。だからそこをでもみんな思うことは思っても、それをじゃあ形にしようっていう、そこの GO の一歩っていうのは実はなかなか踏み出せないんですけど、そこをこうきっちりちゃんとものづくりして販売するまで、うん、こうやれてるっていうのはやっぱさすがやなと思ったわ。そう、動きが早いっていう。